こんにちは、YouTube コです。今日はですね、浪人生、卓浪生、特に独学で勉強していこうという人たちに、モチベーションについてね、話していこうかなと思ってます。で、結論を言えば、僕は今回ですね、特に卓浪で頑張っている浪人生のために、オンラインの自習室をね、考えてます。これは、Zoom っていうね、無料のアプリがあって、これに、招待してね、そこで、一緒にみんな勉強していこうと。で、勉強してる間に、カメラを起動したり、あるいは自分の勉強報告を変えたり、みんな切磋琢磨できる場所をね、作っていこうと思っています。で、僕自身は、実質4年間独学で勉強し、なんとか早稲田に合格しました。やっぱり辛かった。当時はネットもなく、そして僕の高校で浪人したやつは僕しかいなく、一人ね、理系の人がいたんですが、なかなかその時は疎遠だったので、全然交流はなかったんですね。実質一人で戦い抜いたわけですが、辛かった。仲間がいればもう少し楽にね、勉強できたんじゃないかなというふうに思うんですね。なので、このオンラインの自習室、無償で公開しようと思ってますので、希望する方は概要欄にあるリンクをね、ぜひクリックしてほしいと思います。で、LINE なんですが、そちらに登録いただいた方に一斉配信で、その Zoom のリンクを送りたいと思ってます。繰り返しになりますが、これ費用はかかりませんが、Zoom というね、無料のアプリをインストールしてもらう必要がありますので、それが可能だという方は、ぜひね、参加してみることをお勧めします。で、今日ね、この動画を見て、初めて僕を知った人もいるかもしれないので、僕の簡単なプロフィールも添えてね、どうやって4年間ね、卓浪で自分で勉強してね、乗り越えてきたのかっていう話をしていこうと思ってます。で、これは、ストーリー仕立てで少し話していこうと思っているので、ぜひね、この動画を見て、自分も頑張ろうと思ってもらえる人がいたら、すごく嬉しいと思います。僕はですね、まず福岡県の大牟田市という、かつては炭鉱で栄えた町ですが、非常にこう人口が減っていって、財政赤字も日本トップクラスでやばいという地出身です。で、そこの私立大牟田高校という高校があって、これは特進科が当時あったんですが、僕はもちろん特進に入れることもなく、工業科というね、そこも落ちて、結局、当時普通科普通コース、今は総合学科っていうんですかね、そこに入ったんです。当時の偏差値は39の高校でした。公立高校に行けない人たちが行くような高校といっても、当時は過言ではなかったです。今はね、すごく実績も上がってきているとは聞いてますが、まだ僕が所属してた科はまだそこまでね、合格実績はあんま出てないのかなというふうに聞いてます。で、そこの出身だったので、もちろん勉強法なんか教えてくれる人もいなければ、勉強も教えてくれる人もいない。そして先輩たちは、ほぼ就職か、専門学校か、一部地元のね、いわゆる F ランというところの大学に行くしかないという状況の中で、僕は何を思ったのか、学歴が欲しいと思ったんですね。中学時代、すごくこういじめられて、不登校だったので、高校では自分を変えたいと思ったんです。で、幸いにして僕が行ったその高校は、当時の中学校のね、仲間がほぼ行ってない、1名、2名いるかいないかっていうところだったので、しかもその方たちとも、ね、別に交流があったわけじゃないから、高校デビューができると思ったんですね。で、まずは勉強頑張ろうと、そして自分を変えようと思ってやってたんですが、なかなかうまくいかず、勉強をやってもやっても成績が伸びない時期が長かったです。で、それですごくね、やる気をなくしてしまって、一時期好きな女の子もできたので、その子にモテるためにダイエットしようと思ったんですね。もう勉強はちょっともううんざりだと。で、こんだけ勉強しても上がんないから、もう自分はダイエットに目覚めようと。で、結局ですね、2週間で20キロ頑張って痩せたんです。ダイエット法かなり喋りました。こういう風なダイエット法がいいって聞けば、それを実践して、自分で試して、でもこれよりもこっちの方法がいいということであれば、そのうちの方法を試して、結局2週間で20キロ痩せたんですね。で、円形脱毛症とかかなりひどい状況だったんですが、それは最初のね、自分の成功体験、初めてうまくいった経験になって自信がつきました。その反応でバーンとこの体重になっちゃったんですけども、意味ないね。でもその経験があって、ダイエットは成功できたと。俺はやればできるんだと思ったんですね。じゃあなんで勉強ができないのかな。確かに自分自身の頭が悪いっていうのはあるかもしれないけども、でも僕は当時ラジコンとかエアガンとか、かなり細かく分解したり改造したりすることができたので、そんなに記憶率も悪くはないし、手先も仏教ではないし、要領を得たら最初は失敗するけど、だんだん綺麗にこう作れたりする力があったので、勉強のやり方みたいなものが必要なのかなっていうふうにこうおぼろげながら思ってたんですね。で、毎月購入するラジコンの雑誌を本屋に買いに行った時に、たまたまですね、当時受験の神様と言われた和田秀樹先生の受験は要領という本があって、これを見てですね、これ受験は要領なんだと。確かに俺は要領が悪いと。じゃあやり方を変えればうまくいくんだって思ってその本をむさぼって読みました。もうガンガン読んだ。そして様々な勉強方法の勉強を始めたんですね。例えばエール出版の私の早慶大合格大作戦。これ今もあるとは思うんですが、そうした本を読んで、かなり勉強法の知恵をね、自分の中で集めて実践してみたんですね。そしたら、結果的には、数学は偏差値29から62まで上がったし、英語ももう65を超えたという状況だったんですね。で、そのまま、なんと高1の終わりには、もう学年で、その特進科という進学クラス含めて僕は1位だったんですね。もともとは偏差値39のコースの下から2番目だったのが、特
新コースは、ね、偏差値50以上はあったと思います。2つ合わせて僕は1位だったし、その後も成績上位者としてずっと弁護士で名を連ねていくことができたんです。結局でも高3の現役ではですね、慶応補欠にはなったんですが、早稲田には届かず浪人をねしてしまうわけです。で、まあもちろん家庭内の問題もすごくね、その高3の時に大きかったし、僕自身の心がなかなか弱くて、もう現実から逃げ出したくて、当時ね女性にも興味があったんで、たまたま出会った女性に心が奪われてしまって、でその家庭の問題、女性に奪われて勉強時間はね激減というところで失敗したので、僕は浪人中はもう出家しようと思って全ての欲を断ち切ると。この睡眠欲と食欲はどうしてもね仕方がないと思ったんですが、性欲とか女性関係は一切シャットアウトしようと。幸いにして僕はまだその時童貞だったので、童貞は受験に強いと和田秀樹先生も言ってたし、結果的に童貞だったんですけど、僕は童貞を守ってきたんだというふうに考えると変えて、この最高の状況環境で1年間出家すれば、出家というのはお坊さんがねもう俗世間と離れて山にこもるみたいな修行のイメージなんですけど、出家してねやっていこうと。でその1年間本当に大変でした。新聞配達をしながら、そして1日17時間の平均勉強すると。で睡眠時間はもう4時間ないとかね、そういう状況でずっとついてやってたんです。でなんとか大学に合格できたと。僕の場合はすごくね、当時は視野が狭くて、今みたいにネットに情報もないから、もう早稲田に行かなければ僕の人生始まらないと、早稲田に受からなかったらもう死んでしまおうと思って、確実に楽にしない方法とかもかなり調べたんですよね。そうやって自分を追い込んでやっていった。で今思えば受験失敗した程度で、ね、死んじゃうのは僕は反対なんですけども、でも当時の僕はそれがもう全てだと思ってたし、この道しかないと、それと追い込んで追い込んでやって、ね、苦しい苦しい生活をしてなんとか受かったわけですが、今思えばもっと勉強時間を少なく、もっと楽にできたなっていうこといっぱいあったんですね、後から気づいて。でその経験をもとに、これまでね3500名の人たちに僕のノウハウを直接教えて、そして講師と一緒に、ね、弟子たちと一緒にこう教えていって指導してきた結果、圧倒的な結果が出たと。でこのノウハウっていうのをしっかりこの YouTube 以降で僕は配信していきたいと思ってますし、こういう卓郎をしっかり経験した身として、浪人は苦しい辛いっていうのは分かる上で、さらに楽にね、もう少し成績を伸ばしていける方法だとか、モチベーションを上げていく方法だとか、息抜きの仕方とかね、そういうのをしっかり教えてあげたいなと。当時の僕みたいに睡眠時間4時間弱で17時間勉強して、しかも新聞配達もやるなんて、もうそんなことやってたら今ねもう受からないです。当時の入試よりも今の方がやっぱ圧倒的に難しくなってますから、当時はそれでも受かったけど、そのやり方を今の現代社会のね大学受験で僕と同じような生活をしてもね、浪人中やっても全然うまくいかないということで、また最初戻りますが、やっぱりもう少し楽な方法とかね、うまくいく方法とか、その配信していきたいし、それはまあ動画でも配信していこうと思いますが、同時にその一緒にね、同じような環境状況で戦っている仲間が切磋琢磨していくような場所っていうのをちょっと考えていきたいなと思って、今回のね、オンライン自習室みたいなものをね、考えた次第です。ぜひね、ご興味がある方は概要欄の方からチェックしてほしいなと思います。受験はやる価値は最高にあります。僕は3浪4浪ぐらいまでは全然やってもいいと思うんですね。平均寿命ってあるじゃないですか。あれって別に結構ブレがあって、10年長く生きる人もいれば、10年早く死ぬ人もいるし、もっと早く死ぬ人もいれば、もっと長く生きる人もいて、結局わからないじゃないですか。ゴールがね、ゴールというのは死ぬというゴールがね。であるならば、その生きてる数十年間を最高に価値の高いものにするために、自分に最高の選択肢や最高の環境を用意する、そういう大学という場をねゲットするために数年間投資する、浪人するっていうのは僕は非常に価値があると思ってますし、僕自身は高1から4年間タクロを入れた1年の4年間で相当ね苦しみましたけど、この4年間は価値があったと考えています。僕は実質ね一浪ではありますが、高1からもう本当にそこら辺の浪人生以上に勉強したという自負があるので、僕はもう4浪だと自分で確信しています。なのでまだ2浪とかね3浪の人とか、まだまだ甘いですよ。まだまだ本気でやってほしい。でももう今年1年決めるという、ね、覚悟で持ってやってほしいので、そういうね仲間がいた方がより頑張れるんじゃないかなと思った次第です。今日は以上です。